3000万のナイトライダーファンの皆様、私もねナイトライダ ー, あーナイト2000乗りの一人としてナイトライダーの復活をもう心から待っているファンの一人なんですけども、今回ナイトライダーヒーローズっていうプログラムがね始まるんではないかなってことなんで、こちらで検索していろいろと考えてみたいと思います。まずは一番上なんですけども、ナイトライダーヒーローズ最新情報2016年11月3日に出ている記事なんですが、ここをクリックするとどういう情報が得れるかと言いますとね、ナイトライダーヒーローズ最新情報映画ドラマで復活、ナイト2000もと書いてますよね。ちょっと思わすぶりですよね。でトップの方にこのナイト2000のすごい綺麗ですね、これこれ最近のレプリカですかね、まあこちらが出ていて、で当時のマイケルナイトさんがねキットに腰掛けてるところがあると。でここにですね、新ドラマシリーズ2017年スタート予定っていうことですから、もう2年以上過ぎてるんですよね。何やってるんでしょうか。でここに謎のトレーラームービーっていうのがあるんですけども、これはね私も以前紹介させていただいたものですよね。思わせぶりにこうやって始まって、ほら渋いですね。これがですね、砂漠を疾走するナイト2000とそれに乗る年を重ねたマイケルの姿があってありますよね。でナイトライダーヒーローズとはトレーラームービーとして公開されましたということなんですけども、それ以外は全然出てきてないんですよ。でこちらのリンクをたどるとどこに出るかと言いますと、例のこれですよね、例のじゃないや、こういう風な元記事になってますよね。ちょっと翻訳してみますね。ナイトライダーヒーローズファンタスティックカートデビッド・ハッセルホーフをが帰ってきたって感じですか。不快な予告編がインターネットに投稿されてるってありますけども、これはなんだろうな、不快なじゃないですよね、不思議な予告編がとでも訳しましょうか。多くの人が私たちの子供時代を思い出させます。そうですね、昭和80年代の時に10代だった人っていうのはまさにねそうかもしれません。マイケルナイトが働いていた組織である法と秩序のための財団ナイト財団は1986年に米国政府によって非合法化されたと想定されていると。なるほど、ナイト財団が1986年に、まあ、国によってですねちょっと解体させられたんですね。したがってシリーズを再浮上させるための方便としてその組織の生活への復帰が始まりますと書いてますよね。なるほど、新しい代理人が承認を取るようです。トレーラーは実際にあまり重要ではありませんが、最初のシリーズで使用されたのと同じポンティアックファイアバード、トランザムとデビッド・ハッセルホフ自身、現在はホフドライが表示されているということでございます。なるほどね、コメントを見るって書いてますね。コメント誰か寄せてくれてるのかな。コメント見てみましょうか。広告ばっかり出てますよね、コメント。あ、なるほど、こちらの方にコメントが出ています。なるほど、ちょっと記事戻りますね。記事を戻ってここです。検索結果の2番目いってみましょうか。ツイッターの投稿になりますけども、ナイトライダーヒーローズ2016年公開と書いてます。これちょっと再生してみましょうか。デビッド・ハッセルホーフさん自身ですね、なんか喋ってるのか。お、かっこいい。当時のマイケル・ナイトさんがキットに乗ってこういう風なねPV を撮っていると。おお、これは、ああこれ見たことある。やっぱね、スマホ時代、インターネット時代のマイケルナイト、どうなんでしょうか。キットも健在。なんかコントやってますね。こうしてみると当時と同じノリですね。ほら、iPhone だすごいですね。当時はね、社内電話でピュルルってデボンさんですとか言って出てましたけど、今はこうやってスマホですね。はい、はい、で、Twitter のこういった投稿が出てきたので戻ってですね、ここもう一個見てみましょうか。新撮予告映像が公開されたナイトライダー初代ナイト2000の復活なるかと書いてます。要するに噂話ばっかりあって、実際に何かが進んでるっていうところはちょっと見えてないですね。さて今回の動画一体どういった性質のものになるのか、まだ判断しかねる部分はありますが、ぜひマイケルナイトとナイト2000の何ですかね、再び楽しみたい。やはりそんな思いを持ってしまいますね。持ってしまいますよということですね。あとナイトライダーのウィキペディアと
お、ナイトライダーオリジナルキャストで再びテレビドラマ化へ、これは2017年8月9日の記事ですけども、これの続編が出るのかな。あ、これはデビッド・ハッセルホフさん、ちょっと年老いてですね、ミュージシャンやってるところですかね。昨年にはナイトライダーの新シリーズを YouTube のゲーム動画チャンネルで成功しているマシニマの下、マシニマの元、映画ワイルドスピードなどのジャスティン・リン監督が手掛ける正式発表されたが、2017年配信スタートによって、それ以降動きがなく、頓挫してしまったものと見られる。頓挫かということですね。まあ今のところ、いい情報は得られなかったということでございます。ただね、やっぱり私たちは、このマイケル・ナイトさんね、デビッド・ハッセルホフさんが元気なうちに、電気自動車とかね、自動運転車ってものがもう今現代出てきてしまいましたんで、この時代にこそ、ね、キッドとマイケル・ナイトの、またね、やりとりを見たいなと思うんですけど、皆さんいかがでしょうか。今回はね、非常に私の、本当に、こだわりと言いますか、ナイトライダーがまだ見たいなという思いから動画を作らせていただきました。それではですね、明日はリアルなナイト2000とともにドライブ行ってきます。それでは失礼します。